はい。では、この問題を解いていきたいと思います。まずは、この赤色の部分ですね。はい。これを展開していきたいと思います。展開すると、x の2乗マイナス 2x マイナス15という風になりますね。では、さらに今度は同類項。この緑色の部分と水色の部分ですね。はい。をそれぞれまとめていきたいと思います。では、x の2乗マイナス 4x マイナス5という風になりますね。では、ここまでくればもう因数分解できますね。x マイナス5と x プラス1という風になりますね。以上です。